エルザです。今回は、キラーを使わなくても特徴と対策がわかるブログ&動画、ということでやっていくよ。キラー苦手な人も初心者のことも、これ見てキラーを知ってもらえると嬉しいです。さて、今回紹介するキラー派というと、基本中の基本、トラッパー、を解説していくよ。トラッパー派初期から登場しているマスクをかぶったキラーだよ。本名派、エブアン、マクミラン、でアメリカ出身の男性だ。愛称派、ジャックルズ、と呼ばれてて、クスクス笑う、という意味があるんだ。固有パークやマスクで笑顔が多いの派その影響だね。ちなみにこうなった理由派、背景でその記録がある。父親を崇拝していた資産家の息子だった。父親と共に経営もうまくいっていたらしい。だが、それに伴い資産を狙う者たちが増えたことから、資産を守るために、父親の言うことを何でも聞いてたらしい。もちろん、残虐なことをしていたらしい。そしてある日、事件が起きた。エブアンが100人を超える労働者を暗いトンネルに入らせ、入り口を爆破して永遠に閉ざしたらしい。しかし、それを暴くための証拠はなかったらしく、さらにはエブイン自体の記録も残ってないらしい。その後、父親も倉庫の地下室で、生き絶えてたのを発見されたらしいよ。その後は、足取りは不明なまま、それでインティケに連れてこられたみたい。ちなみにトラッパーのモデル派、13日の金曜日、ジェイソン・ボーヒーズと言われてる、トラバサミを採用しているの派、初期のオリジナルではなく、2009年公開のリメイク版のジェイソンがモデルらしいよ。トラッパーの基本能力派すべてのキラーの基準になっている、移動速度派秒速 4.6 メートル、脅威範囲派32メートルで背が高い、移動速度と脅威範囲派これがデフォと言ってもいいくらいだね。では、トラッパーの特殊能力に移行。特殊能力派、トラバサミを使ったトラップ型だ。使い方は簡単で、トラバサミを設置して獲物を捕らえる、というシンプルな能力なんだよね。ちなみにトラバサミで捕まったサバイバー派担ぐことができる。それじゃあ、トラバサミを使用シーンを見てみよう。基本派、トラバサミを仕掛ける、解除、回収の3種類だ。好きなところに仕掛けることもできるが、落ちているトラバサミをそのまま設置することも可能。ただし、持ち運べるの配置のみだから、発電機の場所によっては、配置外が出てくるんだよね。トラバサミを踏んだ時の効果波、負傷状態になる、通知、罠のリセットの3つだ。ちなみに負傷状態で踏んでも負傷状態のままなんだ。アドオンによって変更波できるけどね。通知波、ボガン、と音が鳴るよ。ちなみに、サバイバーが解除しても鳴るから要注意。罠リセット波、同じ場所にリセットされておいてある。次に踏んだサバイバーだが、トラバサミを踏んだ際波、自力で解除もできる。しかし確率は低めになっている。味方に解除してもらうのが 1.5 秒ほどなので早い。画像の通り20このアドオンが用意されてる。ブログにも画像貼るから全部見たい人はそっちを見てね。特に注意をしたいアドオンがあるのだが、血まみれのコイル、剣石、タールのボトルの3つ。簡単に言うと、血まみれのコイル、は、罠を解除した時に負傷する。剣石、は、自力脱出時に瀕死状態にする。タールのボトル、は、トラバサミのカモフラージュ。トラバサミを解除するときと移動波注意しよう。トラッパーの固有パークについて解説しよう。不安の元凶、野蛮な力、興奮の3種類、一つずつ確かめてみよう。不安の元凶、は、スキルチェックの難易度を上げるパークです。
スキルチェックの範囲を縮小することにより失敗を誘っていきます。ドクターの特殊能力やオーバーチャージなどのようにスキルチェックを促すパークと組み合わせるとと使いやすい。いつもより小さいなと感じたらこのパークの可能性があります。野蛮な力、破壊速度アップのパークです。パレットや発電機などの破壊アクションの時に有効になるパークです。ただし恩恵が 20% くらいなので、通常 2.6 秒に対し、パーク使用で 2.17 秒と 0.5 秒の短縮です。単体で使うよりも、ファイアーアップ、などの、破壊速度を上げるパークと組み合わせるといいです。対策はできないので、チェイス中に破壊が早いと感じたら注意しましょう。興奮、運搬速度アップ型のパークです。単純に担ぎ移動の速さが上がるので、地下に連れて行かれる確率が高いです。これに、鋼の握力、をつけられると、もがくも減少します。やたらと運ぶ距離が長かったり、速度が速く感じた際、地下釣りを狙っている可能性があるので気をつけましょう。ちなみにカニバルで使用率多い気がします。トラッパー戦で気をつけたいのは序盤の動きです。トラッパー派序盤派追いかけるというよりも、最終的に3個の固めたい発電機を決めて罠を仕掛ける傾向があります。そのため序盤派で合わないことが多いんですよね。それに気づかず勢いよく近場を修理しまくっていると、トラッパーが動き出した時にチェイスで不利になります。発電機がいくつか固まるということは、キラーの罠を仕掛ける位置が定まりやすくなります。そうなってくれば、発電機の修理度合いを見ながら、トラバサミの破壊具合を確認して、サバイバーの位置を特定することが可能となります。理由は、キラーから仕掛けたトラバサミは見えますし、破壊した時にバチンという音と通知が行きます。イヤープレイが多いキラーとしては場所の特定がしやすくなります。後半になるほど、トラバサミが密集した場所に行くので、慎重に行動をしながら発電機を修理しましょう。また、脱出間近になると必ずと言っていいほど、ゲートにトラバサミがあります。ダッシュして早く開けたい気持ちもありますが、その気持ちをぐっと抑えてトラバサミの確認をしましょう。いかがでしたでしょうか？キラーの背景を知ってパークを見てみたり、特殊能力を見ると違う面白みがあると思います。一番は使ってみて実感するのがいいですが、キラーを使いたくないという人のために少しでも、キラーのことを知ってもらえたら嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。